皆さん、こんにちは。私のチャンネルへようこそ。日本における教育改革。日本における教育改革は、現代社会の変化に対応し、未来を担う若者たちに必要な能力を身につけさせることを目的としている。少子高齢化やグローバル化、技術革新の進展に伴い、教育のあり方も大きく変わりつつある。これまでの詰め込み型教育から脱却し、思考力や想像力を育む教育へと移行することが求められている。日本の教育制度は、かつては知識の暗記を中心に構成され、長い年月にわたって一方的な講義形式が主流であった。小学校から高校に至るまで、教師が決めたカリキュラムに沿って生徒が受け身で授業を受けるというスタイルは、試験の点数を上げるための手段とされ、知識の詰め込みが最重要視されてきた。しかし、近年のグローバル化や情報技術の急速な発展、さらには社会の多様化に伴い、この従来型の教育方法では、生徒が将来直面するであろう課題に十分対応できないという指摘が強まっている。そこで、現代社会が求める問題解決能力や批判的思考、想像力を育成するための教育改革が各方面で進められている。とりわけ、アクティブ、ラーニングと呼ばれる手法の導入が注目され、生徒同士がグループに分かれ、意見交換やディスカッションを通じて合意に学び合う環境が整備されつつある。こうした取り組みは、単に知識を受け取るだけではなく、自ら考え、意見を述べる力を養うための有効な手段として評価されている。また、これまでの授業形式に加え、実験やフィールドワーク、プロジェクト学習など実践的な学習活動が導入され、理論と実践のバランスをとったカリキュラムが徐々に浸透している。さらに、大学入試制度の改革も大きな動きの一つである。従来の筆記試験中心の評価方法から脱却し、面接、小論文、さらにはプレゼンテーションといった多様な評価手段が採用され始めた。これにより、単なる暗記力だけでなく、表現力、論理的思考力、判断力などが総合的に評価されるようになっている。特に大学入学共通テストの導入は、知識の詰め込みではなく、考える力を重視する新たな時代の試験制度として注目を浴び、多くの受験生が自己の強みを発揮できる場を得るようになった。また、情報通信技術の活用は、現代教育改革において欠かせない要素となっている。これまでの黒板とチョーク、紙の教材に代わり、タブレットや電子黒板、オンライン教材が普及し、遠隔地にいる生徒も同等の教育を受けることが可能となった。新型コロナウイルスの影響を受け、オンライン授業やハイブリッド型授業が急速に広がったことは、デジタル技術を利用した学習環境の充実を後押しした。
これにより、生徒は時間や場所に制約されることなく、自分のペースで復習や学習が進められるようになり、個別の理解度に応じた支援が行われる体制が整備されつつある。教育改革のもう一つの柱として、英語教育の強化が挙げられる。国際社会における競争力を高めるため、これまで重視されてきた文法や読解に加え、話す、聞くといったコミュニケーション能力の向上が求められている。小学校から英語の授業が必修化され、外国人講師による指導や、実際の会話を重視したカリキュラムが導入されるなど、実践的な英語力の育成が進められている。これにより、将来的に海外との交流やグローバルなビジネスシーンで活躍できる人材の育成が期待される。さらに、キャリア教育の充実も重要な改革の一環である。これまでの日本の教育は、大学進学を最終目標とする傾向が強かったが、近年では多様な進路選択が認められるようになり、職業教育や専門的な技能の習得に重点が置かれるようになった。高校や大学では、インターンシップ、企業との共同プロジェクト、職場体験など、実社会での経験を積む機会が提供され、学生自身が早い段階で自分の適性や興味を確認できる環境が整えられている。こうした取り組みは、将来のキャリア形成に具体的な視点を持たせるとともに、労働市場における即戦力となる人材の育成に大いに寄与している。また、個性や多様性の尊重も現代教育改革の重要なテーマである。かつては、すべての生徒に一律の教育内容を提供することが主流であったが、現在では生徒一人一人の才能や興味を伸ばすための柔軟な指導法が模索されている。特に特別支援教育や不登校の生徒へのサポート体制の充実が求められており、すべての子どもが平等に学ぶ権利を享受できる環境づくりが進められている。こうした取り組みにより、個々の生徒が自己の可能性を最大限に発揮し、将来の社会で活躍できる基盤が整えられていくと期待される。さらに、探究学習の導入は、生徒が自ら課題を見つけ、情報を収集し、分析した上で解決策を考えるというプロセスを重視するものである。高校では、総合的な探究の時間として、各自が興味を持つテーマについて深く掘り下げる活動が行われ、実験やフィールドワーク、ディスカッションなどを通じて主体的な学びが促進されている。このような学習方法は、従来の知識伝達型の授業とは一線を画し、生徒が自ら考え行動する力を育むとともに、将来の問題解決に役立つスキルを身につけるための大切な機会となっている。加えて、学校現場での共同学習の普及も見逃せない取り組みである。生徒がグループで課題に取り組むことで、協調性やコミュニケーション能力、
リーダーシップなど、社会で求められるソフトスキルが磨かれている。さらに、校外学習や地域のボランティア活動、実社会でのインターンシップを通して、学んだ知識を実際の場面で活用する体験が増えており、これにより子どもたちは自らの将来について具体的に考える機会を得ている。こうした実践的な経験は、学業と現実社会とのギャップを埋めるとともに、自己肯定感を高める効果もある。保護者や地域社会との連携も、教育改革を成功させるためには欠かせない要素である。学校だけでなく、家庭や地域全体が協力して子どもたちの成長を支える体制が求められている。保護者と教師が定期的に情報交換を行い、生徒の学習状況や生活面での課題を共有することで、より的確なサポートが可能となる。また、地域企業や非営利団体と連携した実践学習プログラムの充実は、生徒にとって多様な職業や働く現場を知る貴重な機会となり、将来の進路選択に大きな影響を与えている。こうした取り組みは、子どもたちが学校外でも自らの興味や才能を発見し、将来に向けた自己実現を目指す上で、非常に有意義なものと言える。総じて、日本の教育改革は、未来を見据えた多様な取り組みを進めている。知識の詰め込みではなく、思考力や想像力を育てる教育への転換が求められており、そのために様々な施策が導入されている。しかし、その実現には多くの課題も存在し、今後も教育関係者や社会全体の努力が必要である。今後の日本の教育がどのように変化していくのか、その動向に注目していくことが重要である。もし私のチャンネルが気に入ったら、ぜひチャンネル登録してください。では、次の動画でお会いしましょう。